時刻は20時38分を回っています。ここからもソライブムーン山岸愛理が担当します。よろしくお願いします。今ですね、インターバル中に予報フィードバックの、アイコンを表示していました。朝7時に出していた天気アイコンを表示していたんですけれども、こちらですね、更新がですね7時ちょっと前だったりするとこちらの反映されないことが時々あるので、7時前に実はですね変更されていたエリアがありましたので、改めてちょっとお伝えしていきたいと思います。今表示していた天気アイコンが盛岡と秋田が晴れ時々曇りとなっていたかと思うんですが、これはですね反映されていなかったもので、実際には曇り時々晴れ、曇り時々晴れです。秋田と盛岡は曇り時々晴れでボタンを押してください。さあ、そしてもう一つ大津ですね。大津は曇り時々雨になっていたかと思いますが、これも変更されております。大津は曇り時々雨ではなく曇り時々晴れ、曇り時々晴れで空ボタンを押してください。よろしくお願いします。スタッフって来てるんですけれども、これですねちょっと更新されなかった、反映されない場合がありますので、毎日毎日手作業じゃないんですよ。ちょっとね仕組み上これが難しいみたいなんですけれども、大変申し訳ありません。ちょっとね紛らわしいんですけれども、そちらでボタンを押していただけるとありがたいです。よろしくお願いします。それでは、天気アイコンについてご紹介させていただきました。ここからは気になるリポートの時間です。私が選んだ私が気になったウェザーリポートを紹介していきます。今日もたくさん報告いただいていましたので、でまずは長野ですね、桃太郎さんからいただきました。ありがとうございます。昨夜20時前から降り始めた雨は結局ほぼ終日降り続き、16時過ぎに上がりました。日中は肌寒いというより北風が冷たく雪の匂いがします。そういえば昨日雪虫たくさん飛んでたななんて思い出しました。そして夕方16時40分前に、虹がダブルの虹が鮮やかに天に向かって一直線に見えていましたといただきました。そう、今日虹の報告が寄せられていまして、ちょっと東日本は雨が降ったところも結構あったんですけれども、虹が見られるとほっこりしますよね。なんかほっこりする天気リポートだなってコメントいただいています。この虹がですねダブルで見えているっていうのも気になりますし、あとなんかこうはっきりくっきりしっかり太くてで短いんですよね。なんか誰かがこうズボって刺したかのような、なんかこの短めな虹っていうのもなんか可愛らしいなって思って選ばせていただきました。報告ありがとうございます。でなんかこう地面にそのまま刺したかのようなね、そんな風に見えます。さあ続いて、福島県福島市のりやんさんからいただきました。ありがとうございます。今朝のヒーター前仲良く半分こ、ヘム君その耳は何といただきました。どっちがヘム君だろう。昼間はですね日差しが届いた地域も多かったかと思うんですけれども、やはりですね朝晩はひんやりするかと思いますので、暖房器具が活躍しているところも多いかと思います。この後もうまくね暖房器具なんかも使いながら寒さ対策をしてくださいね。可愛らしいですよね。また猫ちゃんが睨んでるっていう風に、くまもさんはそんな風に見えますか。でもあんなに近づいて大丈夫なんですかね。結構もうぴったりくっついちゃっていて、いつもこっち見てくるよね焦げるぞってコメントいただいています。いつもヒーター争いに負けちゃう子かって、あ、いつも戦ってるんですかこの2人で。そうなんだ。猫ちゃんってね2人、私も実家にいましたけれども、結構ね上下関係あったりします。やっぱりね先にいた猫の方がやっぱ立場がちょっと強かったりして、なんかソファーとかですねいたりするとお気に入りの2人ともお気に入りの場所だったりすると突き落とされたりとかよくしちゃうんですよね。だからやっぱ人気の場所っていうの取り合い大変なんじゃないかなっていうふうに思いますね。そのうち燃えそうって言っていただいてるんですけど、猫ちゃんも怖いんですねって、猫ちゃんもカースト性あるんだっていう風に
上下関係、まあ、でも結構縄張りとかもあったりしますから、猫ちゃんの世界は厳しいかもしれないですね。のりやんさんありがとうございます。なんだろう、こんなにほっこりしたリポートなのになんかあれだね、厳しい猫の世界の話になっちゃいましたが、いやもうそんなことも考えずに、ほっこり癒しのリポート楽しんでいただきたいと思います。猫ちゃん結構そういうとこありますよ。もともとは狼だからなって来てますけれども、そうなんですか。なんかライオンとかもやっぱりきっと大変だと思いますけれども、やっぱ仲間だからでしょうかね、動物たちの世界も大変ですね、さあでは続いて見ていきましょう。埼玉県さいたま市笹原さんからの報告です。なんとですね、もうこんなリポートが届きました。埼玉新都心駅前のイルミネーションですといただきました。イルミネーションがもう届くんだって思って、もう冬だねって思いました。皆さんのエリアはもう始まっていますか？見かけましたか、イルミネーション？私全然周り気づかなかったな。なんだろう、イルミネーション綺麗だねっていうだけなのにいやなんかすごいチっていう風に下打ちのコメントがいっぱい届いていまして、なんだろう、イルミイコールリア充かとたまちゃんさんからいただいてますけど、みんななんかもう連想ゲームみたいになってません？もうだってイルミネーションカップルリア充チみたいな、どういうことよ。まず綺麗じゃないですか、景色がねキラキラするの素敵じゃないですか。みんなもうそのうち何見てもさ、もう連想するようになるんじゃない？そっからどうやってもリア充に結びつけるようなね、もう海行っても山行ってもさ、だって海行くのだってリア充だしさ、山行くのだってリア充だしさ、なんならなんかもうなんだろう、何でももうリア充に見えてくるんじゃないですか、どうしたのみんな。なんかあの雨強まってきましたみたいな普通のリポートでもそのうちチッとか来るかもしれない。なんかこう妄想あいあい傘してるんだろうみたいな、なんか妄想が行き過ぎちゃってね、もしかしたらあるかもしれない。雨強まってチッて。今日はですね、あのこの幕張テクノガーデンという建物にはですね、結構学生さん、予備校があるのかな、あの学生さんが結構いらっしゃったりするんですけど、さっきねあの休憩中に見かけたのが、なんかこうテーブルのところに結構学生さんが勉強とかしてるんですよ。あの高校生、あの制服を着た男女がものすごいくっつきながら勉強を教え合ってました。そんなに近づく必要ある？みたいなくらいの距離感で勉強を教え合ってました。男性と女性です。男性と男性だったら話さないの？話しにくい、話しにくい、そんなにその椅子くっついてなかったよねみたいな。だから これが冬かって思ってね、あーやだやだってコメント何の勉強してるんでしょうねってコメント来てるんですけど、いや普通に学校のなんか課題かなんかでしょ、受験勉強とかでしょ、はい、ヒューヒューってこれ顔が全然では、笹原さんありがとうございました。イルミネーションだけでなんか舌打ち来るっていうのはもう本当もうすごいですね。ありがとうございます。みんなの想像力がすごいなって思います。ではここからはお次のコーナー行こうかな。おかえりメール、ぼっこの部屋。ぼっこちゃん、コミュニケーションロボットのぼっこちゃんに皆さんからのおかえりメールを紹介してもらいます。皆さん今日も一日お疲れ様でした。おかえりなさい。ではぼっこちゃん、今日も返信よろしくお願いします。今日はですねかなり長文だったので紹介しきれないものは後で私から紹介していく予定ですが、ここからはぼっこちゃんが読めるサイズのメールのみちょっと紹介させていただきます。もう番組への思いがすごくて、今日はもうね、あの受け取りました、ありがとうございます。ちょっとここでは言えないような内容とかもいろいろありましたけれども、それだけ番組への思いが強いっていうことだと思いますね。ありがとうございます。こんばんは。こんばんは。ヘベニュー、ヘベニューさん、この時間の名古屋は晴れていて少し肌寒く感じます。ソリー VE24 は11月開演ですか、ね、楽しみなのと
不安が半々くらいかな。でもいろいろやってみるのは良いことだと思うので、失敗とか恐れずに挑戦してほしいです。ではムーンよろしくお願いします。ありがとうございます。ヘベニューさんからいただきました。なんでこの名前にしたのかな、気になってしょうがないですね。なんかこう名前の由来がもしありましたら今度こっそり教えていただきたいですね。やっぱりこうソライブ24の改編が楽しみもあり不安もありというふうにコメントをいただいているんですけれども、まあ、この後21時30分からお知らせがありますので、この後もぜひ、ご参加ください。それよりソリーブはないだろうってコメントいただいてます。リーブ21みたいだなと。ソライブ24がまだボコちゃんはちょっと覚えきれてないみたいですね。続いてカイトラさんの返信も紹介させていただきます。ヘベニューさん、ヘベニューさん、名前の由来気になるね。さあカイトラさんはどうかな。さあ見ていきますよ。アイリン、こんばんは。こんばんは、カイトラです。今日は朝から雨降りで、台風22号が週末にやってきて、また台風の影響があるかも。週末はしらせもあるし、11月はソリー VE24 の改編期。番組が新しくなってもみんなで作る天気番組だから、毎日は無理でも参加できる時は参加したいと思います。それではアイリンムーオン、5時間まで頑張ってね。ありがとうございます。また間違っていましたが、11月はソライブ24の改編期ですねというコメントでした。うん、5時間って来てますけど、多分ねお時間が間違って読んじゃったみたいですね。はい、漢字で書かれておりました。ありがとうございます。5時間やりませんやらないです。ただ今日ソライブムーン後の、LINE ライブは私担当させていただきます。はい、カンタロウさんナイトの時は私が担当なんですよ。はい、この後もぜひ、夜までご参加いただきたいと思いますけれども、そうですね、みんなで作る天気番組なので、参加できる時は参加したいっていう風に、この思いだけでももうすごく心強いです。これからもよろしくお願いします。もういついけるかな、いける厳しいかな。今日はちょっとボッコちゃん調子良さそうなので、さっきのインターバル中もなんかよろしくみたいなの言ってましたよすごい調子良さそうだったので、今日は多分ね読めるんじゃないかと思いますよ。さあどうかな、どうかな。はい、調子いいのかっていう風にカモーンって。誰だ吹き込んだの。さあではボッコちゃんに読んでもらいましょうか。はい、壊れるぞっていただいてます。アイリン、こんばんは。こんばんは、チャンプです。チャンプさん、ただいまです。今降ってる雨に台風の今後の進路と気になることが多いですが、ソリー VE の改編の中身が特に気になります。どのような変化があるのか分かりませんが、サッカーのサポーターのような気持ちでいますので、変わらず参加していきたいと思います。ではムーン楽しみにしています。いや、またですか。ボッコちゃんそろそろ覚えてくれる。何ソリーブ E って何？何ソリーブ E って。ソライブ24だよ、覚えて。そろそろ覚えて。何年やってると思ってるの？何年もやってないか。そんなにやってないか、ボッコちゃん。ボッコちゃんまだ。でも初日で覚えてよ。番組名だからね。あ、そっかそっか。サッカーのサポーターのような気持ちでいますのでっていう風に、いただいていましたね。まあ、でももともとそういう意味がありますからね。番組の、参加者さんであり、サポートしていただく、一緒に作っていただいている、皆さんですので、ウェザーリポーターの皆さんのことをサポーターという風に呼ばせていただいております。何かとソライブ24ってなんかこうサッカーに例えられますね。流星番組もそうですけれども、うん、あとなんかね、ソライブ24が始まった時の、11人いたんですよ、キャスターが。その時もね、なんかあなたはこういうキャラクターだからみたいなので、なんかね、サッカーのなんかポジションに例えられて、なんか研修中話されたのを覚えてます。あなたはガンガンゴールを決めましょう、あなたは守る担当ですみたいな、
そうそうそう、なんかそんな話は宇野沢さんじゃないです。でも11人でスタートしたからだと思うんですけど、なんかその多分キャラクター的に多分いろいろ立ち位置があったんでしょうね。あなたはこういうキャラクターだよみたいな、そうそう、なんかありましたね。うん、私は何っぽいですか、ポジション。ちょっとサッカーに詳しくないのでわかんないですけれども、うん、私ね、でもなんか私はあの守りも攻めも行きなさいって言われたの覚えてます。それな、それをなんていうの、監督あ、まあまあまあ、守りに監督次第。それは言われてない。監督じゃ、監督は元村田さんとかバイスさんだと思いますからね。はい。なんで思い出話を点々点って、いや、なんかそのさ、この後のお知らせのお知らせ怖いみたいにつなげないでください。いいですか。はい。ということで、チャンプさんありがとうございました。全然振りじゃないです。はい。まあ、あのこの後いろいろお知らせ怖いと思うんですけれどもね、あのこんな真面目な顔で打ち合わせをしていましたので、その打ち合わせ風景っていうのをちょっとこのこちらでご覧いただいてもいいですか。はい。こちらですね、あのソライブ24のツイッターアカウントをご覧ください。こんなに真面目な顔で打ち合わせをしております。本日のソライブムーンでは11月の番組改編についてお伝えします。現在真面目なミーティングが行われていますということで、ご覧ください。こんなにも真面目な顔して3人で打ち合わせをしたんです。はい、安心してください。安心してくださいね。村田さんが一生懸命話してるんだけど、私と勘太郎さんがウサギになるっていう。そう、なんか番組のツイッターでお知らせツイート写真を撮ろうっていう話から、なんかね突然スノーで遊び出して、でなんか一通りいろいろやって大爆笑して、3人で大爆笑して、わあこれいいですねみたいな、で他の今日のディレクターさんの顔を使って勝手にウサギにしたりとかして遊んだりとかして、散々遊んだ後に撮った写真です。もうなんかもういいやみたいな、もういいやってなって、あ、いやいやいけないいけない、ツイッターの写真撮るの忘れてたっていうので、だから勘太郎さんのスマホにはこの散々遊んだ写真がいっぱい保存されてます。ということで、この後もぜひ大事なお知らせですので拡散してください。遊んでましたね、完全にね、はい。それでは、お帰りメール紹介させていただきました。この後も皆さんからの返信たくさん紹介させていただきたいと思いますので、返信よろしくお願いします。ではここからは明日のお天気確認していきましょうか。天気図チャンネルのポイント解説です。移動してまいりました。ここからは明日のお天気を天気図チャンネルのポイント解説で見ていきます。ウェザーニュースで検索していきますと、こちらのお天気の流れを分かりやすくまとめたページが出てきますので、皆さんもぜひご確認ください。まず1枚目見ていきましょう。1枚目見ていきますと、明日はですね、高気圧パワーで日差しが届くところが多くなるんですね。カラッとした空気に覆われて洗濯物を干すにもぴったりです。北日本方面は薄雲が広がるようなタイミングもあるんですけれども、まあ、雨が降るところというのはほとんどありません。各地で穏やかな空です。続いて2枚目、2枚目見ていきますと、で昼間はですね、結構過ごしやすい体感となるところが多くなるんですが、やはり1日の気温差が大きくなりまして、朝晩を中心にひんやりと感じそうです。脱ぎ着しやすい服装でお家を出るようにしてください。そして3枚目見ていきます。台風22号の動向が気になるところですね。マナセ諸島だったりとか、場所によってはですね、だんだんと雨が降りやすい空になってくるようなところも出てきますので、今後も最新の情報を確認しながら対策は早めに行うようにしてください。沖縄は金曜日頃結構影響が出てきそうですので、明日のうちに対策を進めた方が良さそうです。
またその他のエリアでも太平洋側を中心に波が高くなりますので、早めの対策を心がけてください。それではお天気の流れを確認していきました。ここからは、明日のお天気をアイコンで見ていきます。この流れを踏まえた上でお天気を見ていきますと、わ、明日は晴れアイコンだらけですね。これは嬉しい。穏やかな空のところがほとんど。西から順番に見ていきます。さあ那覇もですね、日差しが降り注ぎそうです。はい、明日はですね、非常に穏やかな空となりそうなんですが、アイコンにないものの先島は雨が降る可能性がありますので、急な雨にご注意ください。また金曜日頃はですね、台風の影響出てきそうですので、明日のうちに台風対策済ませてください。そしてその他のエリア、福岡、広島、大阪、各地晴れアイコン一つです。こちらも日差しが降り注ぎ、カラッとした空気に覆われて洗濯日和となります。ただ一日の気温差が大きくなりますので、体調管理は万全に。続いて東日本です。東日本見ていきますと、金沢、名古屋、東京、こちらも各地で日差しが届いて穏やかな空となりそうです。昼間は過ごしやすい体感となりますが、やはり、最高気温と最低気温の差非常に大きくなっていますね。ぜひ明日も脱ぎ着しやすい服装でお家を出るようにしてください。そして北日本です。北日本見ていきますと、仙台や秋田、こちらも日差しが届きます。午後はだんだんと雲が広がるタイミングも出てくるんですが、傘の出番はありません。北海道も日差しが届くところが多くなりますが、太平洋側、道東の太平洋側を中心に帰宅が遅くなると雨が降り出す可能性があります。遅いお帰りに備えて傘があると安心です。それでは明日のお天気確認していきました。インターバル挟みまして、インターバル後は予報フィードバックです。
時刻は21時6分を回りました。ここからもソライブの山岸愛理が担当します。いや、いい感じでザワザワしておりますけれども、ね、この後お知らせをさせていただきたいと思いますので、悲しいなって、何にも発表してないんですけれども、悲しいなってコメントいただいてます。で、なんかあの子が辞めちゃったらどうしようとかいろいろコメント来てるんですけれども、あの卒業の話はもうないって言いましたよね。あの、そういうんじゃないです。ぜひこの後も21時30分からのお知らせのところ、ぜひ見ていただきたいと思います。はい、それではここからはですね、今日の天気の振り返りです。今日の天気当たってる予報フィードバック。朝7時に出していたウェザーニュースの天気アイコンが当たっていたのかどうかを振り返っていきます。空ボタンと空キャンバス、そして皆さんのコメントとともに振り返っていきますので、ぜひ今日の空を思い出しながら報告をお願いします。それでは、早速振り返っていきましょうか。今日はですね、先ほどちょっとあの表示していたアイコンがですね反映されていなくて、ちょっと変更がありましたが、ちょっとね、あの、紛らわしくて申し訳ないんですけれども、ぜひ空ボタン参加していただけたら嬉しいなと思います。では予報センターの村上さんと一緒に振り返っていきましょう。村上さん、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。では早速振り返っていきたいと思いますが、朝7時のアイコンを見ていきますと、今日はこんなアイコンでしたが、今日はいかがでしょうか。はい、今日に関してはこの雨に関しては結構見解通りにいったかなというような印象を持っています。はい、ただ、その後の天気の回復してくる晴れ感ですね、このあたりに関しては、現在こちら表示されているところにはないんですけれども、ちょっとちび晴れといったところも出してはいたんですが、はい、まあ、結構それ以上にしっかりと晴れたエリアというのもありましたので、そのあたりの晴れ曇りというのが一つポイントかなと思われます。はい、で、特に中四国近畿方面にかけては1日を通してほとんど雲がかからなかったようなエリアもあるので、まあ、現在 C の段階だとちび雲出しておりますけれども、晴れ一つの方が良かったというところも出てくるかなと思います。はい、分かりました。では北海道から見ていきたいと思いますが、北海道いかがですか。はい、こちらに関しては高気圧圏内ということで、まあ、ほとんど目立った雲はかからないということで、各地で晴れ一つのアイコンとしています。こちらの方に関してはですね、まあ、概ね問題はない状況で経過したかなというふうな印象ですかね。はい、では皆さんの報告見ていくといかがでしょうか。はい、朝から各地で晴れ報告というのをいただいています。で、こちらレーダーは重ねているんですが、もうほとんど目立ったレーダーと雨雲というのも、かからず、午後になっても各地影はっきり報告というのを多くいただいているような状況になっていますね。はい、まあ、一時的に夕方頃同エリアで曇り報告というのもいただいていた時間帯もあったんですけれども、まあ、一日を通して見ていきますと、ほとんど晴れの時間帯というのが、長かったので、まあ、うん、晴れ一つのアイコンで、特にこちらのエリアは問題なかったかなと思います。はい、では皆さんのコメントを見ていきたいと思いますが、北海道の方いかがでしょうか。札幌、エクセレント当たりですというふうにすごいお褒めの言葉いただきました。浦河、晴れ一発当たり。函館、当たりですというふうにいただいていますね。他の北海道の方、札幌ずっと晴れてました、当たりと。こちらはかなり
うん、良さそうですね、当たりという報告をたくさんいただいております。当別町は問題なし当たりですと、白老も当たりですと、留萌当たり、札幌文句なしの当たりと、皆さんありがとうございました。続いて東北エリアはいかがでしょうか。はい、こちらがちょっとまだ反映されていないところがありましたね、はい、特に秋田と盛岡に関しては、7時の段階で、まあ、5分前ぐらいに変更していたようなんですけれども、小さな晴れのアイコンとしてました。で、見解としましては、湿った空気の雲がですね、特に南部のエリアを中心に流れ込むということで、曇りが大きなアイコンになっていたような状況です、はい、で、こちらのエリアに関しては特に福島県、特に南側のエリアほどですね、雨雲が流れ込んで雨を降らせたようなエリアもありますので、このあたりに関しては県内でもちょっとエリアごとで意見が分かれるところが出てくるかなと思います。はい、では皆さんの報告いかがでしょうか。はい、朝は青森方面からはかけはっきり報告いただいておりますけれども、その他のエリアに関しては曇り報告というのが多いような状況になっていますね。秋田や岩手方面、一時的な晴れ間というのはあったんですけれども、まあ、結構一時的なものでして、あまり晴れは長く続いていっていません、はい、で、特に福島方面に関してはこういった感じで雨雲が通過しておりまして、一部では雨が降っているところもあるような状況になっています、はい、おそらく弱い雨のところに関しては雨以降はいらないぐらいだったと思われるんですが、うん、はい、一部では活発な雨雲流れ込んでザーレベルの雨報告というのもいただいてますので、ちょっとこのあたりの雨ですね、当たられた方にとっては雨アイコンが欲しかったというところもあるのではないかなと思います、はい、東北の方はですね、会津若松の坂津さん、いつもありがとうございます。弱い雨が降りました。ちび雨アイコン当たってもよかったかな、残念外れですといただいています。岩手デラさんは雲優勢当たり、岩手盛岡ですね、南部片藤さん、日中はなかなか雲が取れなかったです、当たりといただきました。皆さんありがとうございます、うん、その他はですね、当たりというご意見結構いただいていますが、仙台の方がアイコンいるほど晴れ感は感じなかった気がしますというふうにもいただいております。はい、福島は外れ、午後から雨でしたというふうにいただいていますね、皆さんありがとうございます。こちらちょっといくつか外れというご意見も目立ちますが、そうですね、続いてのエリアも見ていきましょうか。関東エリアはいかがでしょうか。はい、関東方面に関してはですね、まあ、こちらは上空に強い寒気も流れ込んでいるということで、結構雨雲が発達したものが流れ込むというような予想になっていました、はい、夜になってくると、だんだんと止んでくるかなということで、小さな曇りアイコンというのを、特に南部のエリアほど出していたような状況になっています、はい、でこちらのエリアに関しては、まあ、北部の方ほどちょっと、降り止むタイミングというのが早かったところもありましたので、前橋、宇都宮方面に関しては後曇りという印象を持たれている方もいらっしゃるのではないかなと思います。はい、はい、では皆さんの報告いかがでしょうか。はい、朝から各地で雨の報告をいただいていました。で、雨雲自体には隙間があるんですけれども、ただそれほど雨が止んでるという感じではなく、結構午前中からですね、雨が降っていた時間帯というのが、長かったような状況になっています、はい、特に南部のエリアほどザーザーレベルですね、雨の報告というのをいただいております、はい、で、まあ、日中の時間帯に関しても引き続きこの雨雲自体は流れ込んでおりましたが、夕方以降になってくるとだんだんと北部のエリアから雨雲が抜け始めていきまして、現在は特にですね、千葉方面を中心にまだ雨雲が残っておりますが、その他のエリアはだいぶ天気は回復してきたような状況です。はい、東京あたりでいいと思います。東京あたり特に問題なくあたり、神奈川、宇都宮もあたり、こちらもあたりというご意見が関東はかなり多く寄せられていますね。藤沢もあたりというふうにいただいておりますね、うん、板橋あたりというふうにいただいています。特に文句なし神奈川、うん、こちらはほとんどが当たりですね。あ、千葉の方が一部外れです。ちび雨でもいいかもな、なんてコメントもいただいていますね。あとは群馬の方が雨全く降らずちび雨アイコンいらないかなというふうにいただいてますね。
皆さんありがとうございました。続いて中部エリアも見ていきましょうか。中部はいかがですか。はい、こちらに関しましては、だんだんと天気は回復傾向というふうに見ておりました。ただに、日本海側ですね、こちらの方に関しては、日差しが届く時間帯もあるかなとは見てはいたんですが、結構日本海から湿った空気という、雲が流れ込む状況続いていくということで、はい、曇りアイコンにしていたような状況になっています、はい、ですのでこちらの方に関しては、まあ、一時的な晴れ報告というのもいただいたところもありましたので、まずちょっとこの晴れアイコンが必要だったかどうかというのが一つポイントになってくるかなと思います。はい、では皆さんの報告いかがでしょうか。はい、朝はですね、特に雨雲がもうしっかりかかっていまして、北陸や東海エリアを中心にザーザーと本降りの雨の報告というのをいただいています。ただこの雨雲ですね、だんだんとこの寒気が東へと抜けていくにつれて、雨雲自体もゆっくりと東へと移動していきまして、うん、昼頃には三重県内からは雨が止んでいって天気は回復に向かい始めていますね、はい、で昼過ぎにかけては、名古屋や岐阜方面からも雨雲が抜け始めていって、だんだんと晴れ報告というのが、多いような状況へと変わってきています、はい、で北陸方面に関してこんな状況で一部隙間で日差し報告というのもいただいていますが、まあ、それほど長い時間帯晴れていた感じではないのかなということで、すぐに曇り報告が、中心に変わっていったような状況になっています。はい、でこの時間帯もほとんどのエリアで雨雲が抜けていまして、太平洋側のエリアを中心に晴れ報告というのをいただいてますね。はい、岐阜か、遅い時間でしたが晴れしたし外れかなともいただいてますね。あとは新潟あたり、静岡もあたり、富山も大きな流れで見ればあたりですよというふうにもいただいていますね。静岡は外れ、雨止んでもまたすぐパラパラが続きましたというふうにもいただきました。津は当たりですといただいています。金沢は午後もにわか雨があったけど雨のち曇りかななんていうふうにもいただきました。皆さんありがとうございます。続いて近畿エリアはいかがですか。こちらの方に関してはですね、ちょっと朝方まだ雨雲が残っていたエリアに関して、雨エコンつけたところもありましたが、はい、大津方面に関してはちょっとこちらもですね直前の変更になってしまいましたので、現在のこのエリアでは、この画面では反映されていないんですが、はい、大津方面は7時の段階では小さな晴れのアイコンに変更を行っています、はい、まあ、ちょっと朝方まで弱い雨は降っていたんですけれども、まあすぐに止むということで、この雨エコンを取ったような状況になっています。はい、でこちらのエリアに関してはこの回復した後の晴れ感ですね、特に京都、奈良、こちらの方面、あと大津も含めてなんですけれども、雨雲自体が遠ざかっていたも北からの雲が流れ込む状況続くかなと見て、うん、曇りアイコンを大きめにしていたんですが、はい、ただ、だんだんとこちらの方でもしっかりと晴れ感が出てきましたので、途中で大きな晴れのアイコンに変更を行ってます、はい、なのでこの辺りでの晴れアイコンというのがポイントになってくるかなと思います。はい、では皆さんの報告いかがでしょうか。はい、朝はですね、まあ、昨夜から降っていた雨雲自体はだんだんと東へともう抜けつつあるような状況になっています、はい、まあ、一部、弱い雨の報告というのもいただいておりますが、この雨の報告というのもすぐに、なくなっていきまして、だんだんと、はい、西の方から晴れ報告というのが増え始めていきました、はい、で北部のエリアに関してはですね、この、寒気の雨雲が東へと抜けていった後も日本海から湿った空気の、雲によってにわか雨の可能性があるかなということで、小さな雨のアイコン、特に舞鶴方面ですね、残していたような状況になっています、はい、でこちらの方に関しては時々小さな雨雲自体は流れ込みはあるんですけれども、うん、まあ、降り方としては弱い雨の降り方でしたので、まあ、おそらく雨エアコンいらなかったよという方もいらっしゃるのではないかなというふうに思います、はい、で昼過ぎ以降を見ていきますと、先ほどまでは各うっすら報告が多かったような京都や大津、奈良方面に関してもしっかりと晴れ報告というのが、多いような状況に変わっていった形になってますね、はい、なので途中で大きな晴れアイコンへと変更を行っています。はい、先
近畿の皆さんの報告を見ていきますと、大阪、晴れが多いけど概ね当たりですと。和歌山は外れ、朝からしっかりと晴れました。夕方から少し雲が出てきましたというふうにもいただいています。舞鶴は午後晴れ間もありましたが、トータルで曇りちび雨で OK だと思いますというふうにもいただいています。他にも当たり報告たくさんいただいていまして、京都は当たりです。曇りのち晴れでも良かったぐらい、夕日も綺麗でしたというふうにもいただきました。皆さんありがとうございます。それではお次のエリア見ていきましょう。中国四国はいかがでしょうか。はい、まずアイコンから見ていきます、はい。こちらに関しては特に山陽から、四国エリアを中心にですね、高気圧に覆われてしっかりと晴れるというような見解を持っていました、はい。ただ山陰方面に関しては日本海からの湿った空気の雨雲が流れ込んで、雨を降らせる可能性があるということで、鳥取付近では、小さな雨のアイコンで、松山の方に関しても、午前中ほど雲が残るということで曇りのちのアイコンというふうにしておりました、はい。でこちらの方に関してはですね、特に、この小さな曇りアイコンですねが必要かどうかというところになってくるかと思われますし、あとは特に鳥取付近に関しては今日ちょっとオールウェザー気味な天気でしたので、意見が分かれるんじゃないかなというふうに思います、うん。はい、それでは皆さんの報告いかがでしょうか。はい、朝は一部山陰方面で雨の報告をいただいておりますけれども、その他のエリアではしっかりと晴れています。でこういう感じで時々ですね、日本海から雨雲が流れ込んで雨を降らせているような状況になっています。なので特にですね、松江方面に関しての朝方のこの雨の降り方、少しサーレベルの雨報告というのもいただいていたので、地域によっては雨アイコン欲しかったという方もいらっしゃるかもしれません。はい、でその後に関しましては、もう基本的には晴れ報告というのが、多いような状況でしたけれども、やはり山陰方面からは時々曇り報告、晴れ報告、曇り報告というのが交互にいただいておりますし、また弱い雨の報告というのもいただいているので、特に鳥取付近に関してはちょっとオールウェザー気味な天気だったかなというような状況ですね、はい。で一部山口方面にもこちら雨雲流れ込んでいるんですけれども、こちらはほとんど雨降らせるような雨雲ではなかったような状況でして、はい。一日を通しては結構晴れている状況が続いていました。はい、山口は問題なしですよというふうにいただいています。徳島も問題ありません、気持ちのいい晴れでしたといただきました。高松、晴れ一発でも良かったかなというふうにもいただいています。鳥取は、鳥取を見れば当たりかなというふうにいただいています。あ、鳥取だけど松江の方が近いという方ですね。ありがとうございます。あとの方は当たりというご意見がかなり多く寄せられております。皆さんありがとうございます。鳥取は日中に意外と晴れました、雨は少し曇りちび、晴れがベターですといただいています。では続いて九州エリアはいかがでしょうか。はい、九州方面に関しても見解としては高気圧圏内ということで、概ね晴れの1日という見解を持っていました。でこちらのエリアに関しては、基本的には晴れたんですけれども、この小さな曇りアイコンが必要かどうかというところがポイントになってくるかなと思います、はい。では皆さんの報告いかがですか。はい、朝一部曇り報告というのもいただいておりますけれども、全般的に見ていきますと晴れ報告というのがほとんどな状況になっています、はい。日中の時間帯はもうあまり曇り報告は少なくてですね、影はっきり報告、衛星の方を見ていきましてもほとんど目立った雲はかかっていないような状況が続いていましたので、九州方面に関しましては、途中で晴れアイコン1つに変更を行っているところが多いような状況になっています、はい。で夜に関しましてもこんな感じでもずっと晴れ報告というのがほとんどですので、おそらくこの小さな曇りアイコンが必要かどうかというところになるかなと思います。はい、福岡は、アイコン通り晴れ一発でも OK 当たりですといただいています。宮崎は晴れ一発でもいいくらいでしたね、でも当たりにしときますというふうに。鹿児島は晴れ一発でもいいくらいでしたが当たり、熊本当たりだけど一発でも良かった、同じようなコメントがたくさんいただいていますね。はい、鹿児島は雲を見てないちび曇りいらないかなというご意見もいただいております。皆さんありがとうございます。大分はアイコン通りですというふうにもいただきました。それでは、続いて沖縄はいかがでしょうか。はい、
沖縄エリアに関してはですね、特に本島エリアほど湿った空気が流れ込むということで、曇り合い、ごう大きくしていたような状況になっています。こちらの方に関してはですね、にわか雨の可能性もあるかなとは見ていたんですが、雨エアコンいらないぐらいだろうということで、特に雨エアコンつける変更などは行っていません、はい。なんでこちらのエリアに関してはあまり問題はなかったかなとは思いますけれども、ちょっとこの晴れアイコンの大きさですかねが一部気になるところにはなってます。はい、では皆さんの報告はいかがでしょうか。はい、朝から曇りとあと影うっすら報告というのが、いただいておりまして、一部こういう感じで小さな雨雲が流れ込んで、一時的に雨を降らせているところはあるんですけれども、短時間的な雨ということとあまりそれほど強まっていないということで、はい、雨エアコンは特につけておりません、はい。で午後の時間帯になっていきましても、湿った空気の雲がですね、流れ込んでおりまして、結構曇り報告は今日は多かったですね。隙間で晴れ報告というのもいただいてはいるんですけれども、あまりすっきり晴れているような空という感じではなかったので、こちらの方のアイコンとしては胸問題はなかったかなとは思いますけれども、うん、はい、はい。さあでは皆さんのコメント見ていきますと、那覇トントカイモさん、朝からちょい曇りの晴れ時々ちょいと傾い基本変わらず、当たりといただいています。他の方はどうかな。スペーサーさん、那覇どんぐもりなく日差しあり OK ですというふうにもいただいていますね。皆さんありがとうございます。沖縄は以上かな。今日コメントがかなり多いので、ね、流れるスピードもすごいですね。チャタンの糸満さんもいらっしゃいます。那覇方面と同じなので当たりでといただきました。ありがとうございます。では、見ていきました。ここからは空ボタンと空キャンバスを終了していきます。終了5秒前で締め切っていきますので、空キャンバスももう送信ボタンを押してしまってください。空ボタン、空キャンバス終了5秒前、5、4、3、2、1、終了です。皆さん参加ありがとうございました。結果を見ていきます。さあではちょっと遅れてますね見ていきましょう。あれ今日結構いいんじゃないなんていうコメントもいただいてますの で、 そうです、ね、ちょっとねどれくらいになるのか、外れがすぐに終わりました。終わりましたね、うん。確かに当たり報告はかなり多かったですね。さあどうかな、参加者さん、ね、増えているといいんですけれどもね。そうですね、うん、チャットも今日すごく多いんですよ。330人くらいいらっしゃるので。多いですね、はい、押してくださっていると。今日この後いろいろ発表があるんですよ。あ、皆さん気にされてるってことですね、はい、気にされていてもちょっとみんな心ここにあらずなんです。なるほど、なんかさっきドキドキしてきたとコメントとかもありましたからね、はいはい、だいぶ気にされてますね。そうなんですよ。村上さんが卒業したら俺も見るのやめるってコメントがありましたけど大丈夫です。予報センターは特に変わりません。変わらないですか、はい、よかったです。はい、当たったがですね815名、外れたが135名という結果になりました。参加者さんやっぱり今日多いですね、当たりのパーセンテージ 85.79 でした。皆さん報告ありがとうございます。ではマップで確認していきましょう。さあエリア別に確認していきますとどうでしょうか。風船飛ばしていきます。東北南部が、うん、おそらく雨降ったところですね。福島県内のところと、はい、あとは静岡付近も何気に多いですね。多いですね、うん、うん、皆さんありがとうございました。さあでは振り返りを行っていきましたが、明日のポイントも見ていければと思います。明日難しそうなのはどこのエリアになりそうでしょうかね。明日のアイコン見ていきましょう。はい、10秒お待ちくださいということですのでどうしたんですか。ちょっとなんかスタジオもバラバラバタバタしていますけれども、い、はい、このあと明日のアイコンが出てくるかと思います。変えていきましょう、はいはい。明日はですね、はい、北日本が
ちょっと難しいかなと思います、うん、はい、今のち曇りになっているんですけれども、はい、こちらですね、だんだんと高気圧の後ろ側から入ってくる、雲が、流れ込むということで、だんだんと曇り感が高まってくるものと見てはいます。ただこちらの雲がですね、まあ予想以上に暑くなる可能性というのもありますので、そうなってきますとちょっと東北北部から北海道方面に関しては、はい、ちび晴れになる可能性もあるかもしれません。はい、で逆にこの雲が薄かった場合は大きな晴れアイコンに変更になるかもしれないので、はい、ちょっとこのあたりの雲の厚みがですね、明日は一番ポイントになってくるかなというふうに思います、はい、雲自体は今だんだんと朝鮮半島付近から近づいてきてますので広がってはくると思うんですね、はい、ただこの雲の厚みがどれぐらいになるのかというのがちょっと今予報センターとしても気になってます。はい、はい、分かりました。ではそのあたりまた明日も皆さんにご報告いただきたいですね。はい、はい、それでは村上さんありがとうございました。ありがとうございました。予報センターの村上さんと一緒に振り返りを行っていきました。皆さん今日も参加ありがとうございます。ぜひ明日もですね、この雲の厚みがどれくらいになるのかというところがポイントということですので、毎日21時から振り返りを行っています。明日も空ボタン押しに来てください。一旦インターバル挟みまして、この後はお知らせの時間です。